ここからはそれぞれの立場から見るシンギュラリティと題して、技術、ビジネス、行政の異なる立場の方々よりシンギュラリティに関するご講演をいただきます。まずはじめに、エクスポネンシャルジャパン斉藤和則氏より、シンギュラリティ時代を生き抜く人と企業の条件という題でお話しいただきます。斉藤さんの、レベルについてご説明いたします。早稲田大学大学院ファイナンス研究科修了いたしました。シンギュラリティと大学エグゼクティブプログラムを修了しております。成長期にあるベンチャーの財務経理のスペシャリストとして実績を上げているほか、飛躍型組織論であるエクスポネンシャルオーガナイゼーションコンサルタントとしても活躍しております。それでは斉藤さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。斉藤と申します。はじめまして、今日こんなにこう皆さん来ていただいてありがとうございます。何でしょう、こうぜひこう活発な議論を皆さんの間でできればなと思っておりますが、今映ってますね、エクスポネンシャル思考ということで、今いろいろ活動しておりまして、まあ、先ほどのジョバンですとか、あとソニー様のスポンサーで、日本でコンテストをやったりということがあります。ただ私ここにいていいのかなって一つ思うところはあって、私は別に技術者ではないんですね。もともと財務経理の立場から、逆にですね、本を書いてシンギュラリティビジネスの本を書かせていただいたんですけど、まあ、門外漢の立場だからこそバカげたこともいっぱい言えるっていう立場から、まあ、ガンガン言わせていただいたと。人工知能の学者さんにもしかしてシンギュラリティって今言いづらい雰囲気があるのかなと思ったので、私が言わせていただいたというところであります。私一方で日系とか外資系とか、あと、公務員であったこともありますので、そういう意味ではいろんなこうビジネスのモデルを、まあ、なんとなく分かってるかなっていうのも、まあ、特徴かなと思っております。で、まあ、本題に入るんですけれども、何でしょう、最近この AI 産業革命とか、まあ、今更かよっていうニュースではあったんですけども、 SCS がやっていて、もう本当に数日前のニュースで AI 産業革命始動、今が始動しているのかっていう、もっと前から始動している感覚は多分皆さんあると思うんですけど、世の中的にはこんなもんです。で、あとはまあ正月 の日経新聞、時ゆく教会、時ゆく教会という言葉がだんだん日経新聞大好きになってました。で、シンギュラリティという言葉、これはまあ難しいんですよね。っていうか、その皆さんは多分分かってると思うんですけど、一般の人にはかなり結構難しい概念であるということは言えると思います。私は地方の経営者、本を書いてから地方の経営者とかにすごく呼ばれるようになりました。やっぱビジネスの話をしてる、でこういう話をするのすごい難しいよね、何だったか半分ぐらい分かんなかったって言われるんですよね。今日多分この話をしても全然皆さんだったら受け入れられると思いますけど、私がシンギュラリティに対してじゃあ彼らに説明するときって、まあ最近めちゃめちゃスピード速いですよね、今この辺じゃないですか、だんだん速くなってきてますね、これも皆さん感じてるんですよ。特に経営者の方々がすごい感じてるんですよ。で、これ人間の時間軸と比べたら2045年ぐらい垂直になりますよというのが、まあ、分かりやすい説明、一番簡単な分かりやすい説明として、何でしょう、いろいろな考え方あるけれども、まあ、こんぐらいスピード感になるよというと、ああそうかと分かってくださるという感じがあります。で、ただシングラリティというのは、まあ、すっごい話で SF の世界だと皆さん思っている方も多いで、まあ、とはいえ現実的に、まあ、2020年代後半にコンピューターの複雑性とか計算能力というのが物理的に、まあ、脳の描画してくるとかいうことはある。この時点で知能が発生するのか、意識が発生するのかとか、そういうことは全くわからないけれども、まあ、確実に予測されている未来として、まあ、コンピューターの複雑性計算能力が、人間の量を凌駕していくということがあるということです。で、シンギュラリティ大学に行って私はものすごくインパクトを受けました。何にインパクトを受けましたかというと、今日ちょっと否定ではあるんですけど、シンギュラリティなんて誰も信じてないみたいなことを平気で言うと、もしかして SF かもしれない、でも来るか来ないかとかっていうのを議論するのではない、ビジネス、特にビジネスの世界においてはシンギュラリティということを信じて突き進んでめちゃめちゃ投資している人がいるんですよ。その人たちがめちゃめちゃ加速感をさらにスピードアップさせてってるっていう事実があります。そうした時に何これを追いついていかなきゃいけないじゃないですか。彼らばっかりどんどん先に進んで、孫さんばっかりどんどん先に進んでってるじゃないですか。それを考えると、まあ、世の中の CEO とか
経営者っていうのはこれもうシンギュラリティっていうのを考えずにはビジネスが今できなくなってきているという事実があります。だからこそ私が呼ばれるのかなと思ってます。でもう一つ、先ほどからどんどん言われているのはエクスポネンシャルという言葉です。でエクスポネンシャル、これはもう覚えてくださいっていうか、私世の中で多分エクスポネンシャルという言葉を一番言ってるからかもしれないんですけど、そのもうすごい、これも地方の、経営者さんに説明するときは、彦一投資話、こう将棋のマス目に1個ずつっていう話もあれば、もう一つ面白いのはやはりドラえもんです。ドラえもんの中でバイバインっていう、のび太がこう、栗まんじゅうをいっぱい食べたくて、永遠に食べられないかなって言って、1個が2つに分かれるという薬があるんですね。それが、それをのび太はこう栗まんじゅうにかけてしまうんですよね。そうすると、ドラえもんがびっくりすると、で、1個の栗まんじゅうが5分ごとに倍になると1時間何個になるのって のびりと100個ぐらいかなって言うんですけど、これとんでもないよっていう話をするんですよね。で、2時間と15分で1億個を超える、このスピード感の速さですよね。でこのスピード感の速さ、結局ドラえもんものび太も手に負えなくなって宇宙に送っちゃうんですよね。面白いですし、いろんな示唆的ではあるという、どんどんスピードが増しますよということです。で破壊的進化、これは事業をビジネスにおいて、起きた時にこのエクスポネンシャルなカーブになると、事業というのはどんどん加速していって、今まで常識だったものが急に常識じゃなくなるというようなケースがあります。でその過程をシンギュラリティ大学などで教える時は6つの D という言葉を使っています。まず事業の何でしょう、開始というか、そのエクスポネンシャルカーブのやっぱり情報をテクノロジーに乗るという意味なので、デジタル化が今分かりやすい、非常に分かりやすいことであり、最初先行というフェーズを通ります。これは本当にこう何が起きているかよく分からない、デジカメはおもちゃだったってみんな思ってたんですよね。スマホもおもちゃだったってみんな思ってたんですけど、どこかでそれを破壊のフェーズを超えてきます。それが我々の予測をこう超えてきた瞬間なんですね。その瞬間、いろんな事業が非収益化して非物質化して大衆化していきますよ。これ本当にデジカメですとかいろんなものに起きていることであると思います。例えばなんですけど、かつてものだったもの、皆さん若いんで、こういうの見てもわからないかもしれないものもあるかもしれないですけど、うちの子供とかもでたまにこうあの電話ボックスとかあると、非常にこれ何です、何って聞かれるんですけど、そういう感じですね。これかつて20年前30年前同じだけの機能を揃えようと思った場合には1億円以上かかりました、今の費用ですね。でも今これタダで全部アプリなんですよ。ロングディスタンスコールって海外と電話するのってめちゃめちゃ高かったんですよ。それが安くなりました。そういうことを考えていたときに、これも第一次産業革命というか、人間にとってインパクトがある革命的事象っていうのが、ものすごいスピードで加速しています。これ革命と言われて、この定義はいろいろあるとは思うんですけど、第一次産業革命、機械が蒸気が始まって、軽工業が始まってから重工業の革命が起きるまで200年かかったんですね。で、第2次から第3次まで、さらに短くなりました。100年近く。そして、情報化の革命が起きて、IoT とか AI なのか、これが何の革命、太陽光の革命なのか、第4次産業革命の定義はまだなされてないと思いますが、今言われているのを見ると、2、30年でここまでたどり着いている。ここから先、例えばコグニティブな AI ですとか、例えばバーチャルリアリティですとか、そういうものによって第5次産業革命って意外と3年後くらいに大きいんじゃないかと。これ世の中的に第5次産業革命って言い出してるのは多分私だけだと思うんですけど、そこを考えていくと、あと数年おき、だんだん数秒おきに産業革命が起きるようになって、だんだんシンギュラリティに近づいていくのかなっていうのも考え方の一つであります。でこのエクスポネーションのものを見ると、もう例はいくらでもあります。やっぱり世の中のテクノロジーの進化ですとか、そもそも細胞分裂ですとか、宇宙レベルで見た時にはだんだん時間軸で加速していって、だんだんその倍々になっていくっていうのは、逆に我々が気づかなかっただけで、そっちの方が真理なんじゃないかっていうことを、シンギュラリティ大学でも教えることですね。これはコンピューティングパワーの話ですし、これが何がすごいかって言って、今がすごいんじゃなくて、ここからさらに加速するというところを予測しなければいけないのが
のすごいというか、我々が考えていかなきゃいけない。 IoT もそうです、通信量もそうです、これも写真です。写真もおそらくもう多分今飽和状態にあると思うんですけど、これがだんだんリアルになり AR になり動画になり、もうだんだんリアルと区別がつかなくなっていくっていうところに、これから先さらに加速していくであろうということがすごいと思います。これもネットから拾ってきましたけど、2000年に 1GB の SD カードが10万円したんですよね。世界に30万円しかないって言われてるんですよね。 でも2012年見てください、 16GB のマイクロ SD が600円以下です。ただみたいなもんですよね。そういうスピード感です。例えば、これも有名な資料ですけど、あの遺伝子 のシークエンスもコストはものすごく下がっていってます。それに応じて、まあ、あの先ほど言ったクリスパーキャス9みたいな遺伝子 の編集というのはこれエクスポネンシャルに増えていってます。太陽光の価格は非常に下がっていってます。これは予測を、太陽光パネルの発電 の効率というのは非常にあの効率が良くなっていって下がっていってます。2016年17年で、一部で、化石燃料の発電量を発電コストを下回るというケースがありました。で実際にそのコストをどんどん下がっていってる。世界レベルで見ると、まあ、あの発電量でエクスポネンシャルに上がっていってます。これが、まあ、何のインパクトを及ぼすのかで、あの国によってはこれがもしかして歪んでいる国もあるかもしれないです。ただそういうところを見たときに、世界レベルで見ると、まあ、本当にこのエクスポネンシャルに伸びていくテクノロジーを理解してこそ次 の、まあ、あの手が打てる、経営的には手が打てるし、あの政治の行政もそういう手が打てるというのが本質じゃないですか。例えばビジネスにおいては、これ Airbnb のユーザー数です。エクスポネンシャルに増えてますし、 Uber のユーザードライバーの数エクスポネンシャルに増えてます。今まで利益を度外視して経営をしていて、ジェフ・ベゾスさんなんか世界でナンバーワンの大金持ちになったってありますけど、Amazon はエクスポネンシャルに伸びていってます。まあ、そう考えると、まあ、いろいろあるんですけど、人類の未来が明るいのかどうかっていうのを、まあ、改めて考えると、まあ、何でしょう、オゾン層は良くなっていってるとか、あの地球、あの人間の働く時間はすごく短くなっていってるとか、まあ、あの 人間の寿命は伸びていってるとか、まあ、いろんなものがエクスポネンシャル、例えば貧困がなくなっていってる、まあ、意外と人間は、まあ、明るい方向にテクノロジーを使ってきたんだよっていうのも一面の真実だと思います。だからシングラリティ怖いじゃなくて、シングラリティは多分、楽観的に捉えなければいけない、必ずや我々にとっていいことが起きるというふうに考えるのかなと思います。で、まあ、今日をもう一つ最後にこうエクスポネンシャル思考ということでまとめさせていただきたいんですけど、まあ、私今エクスポネンシャル思考ということで、こういう こう楽観思考とかいろんなものを、まあ、あの体系立てて考えるというのを、まあ、シリコンバレーの方でもやってますし、シンギュラリティ大学でもやってるので、それをまあ日本でちゃんとあの定着させようかなと思ってます。で、まあ、いろいろありますけれども、まあ、簡単に言うと先ほどのような先を見通す力とか、まあ、本当にこうアイスホッケーはスピードが速すぎるので、まあ、ボールに向かっていくんじゃないということがあるかなと思います。あのその先を予測しなければいけないということがある。であとはまあぶち上げて味方を募るようなやり方、ビジネスのやり方とかですね。であと、まあ、シンギュラリティ大学でテクノロジー、メガトレンドテクノロジー、これは一つを追求するのではなく、 AI だけではなくビッグデータアナリシスだけではなく横断的に見ろと、どこから どういうテクノロジーが自分の分野を破壊するか分かんないよ、自動車業界だと思っていたところが、まあ、Uber みたいなところが来ると破壊されてしまうわけです、ね、それが今度はバーチャルリアリティによってそもそも移動が必要なくなるんじゃないか、テレプレゼンスになるんじゃないかみたいな話があるので、まあ、そういうところにいきなり突然隣の業界から来るかもしれないということを考えて、横断的に常に見ておけということを言われますし、イノベーションという意味では三角形あるんですけど、今まで企業のオーナーが考えてたのはプロダクトイノベーションでした。で、それじゃいけない、もうちょっとスピード速くしなきゃいけないよねということで、ビジネスのイノベーション、ビジネスモデルのイノベーションというのを皆さん考え始めました。でも今これからの経営者とかっていうのは今何を考えているかというと、あの最先端の経営者の方々は、あの産業構造がトランスポーテーションしていくぞ、トランスフォーメーションしていくぞということをあの考えて始めています。で一方でさらに突っ込んでいくと、これもう国家とか社会システムっていうのが、もう本当ビットコインとかっていうのがどういうインパクトを国家に与えるかっていうのは本当に今
これ皆さんの世代はもう考えなきゃいけないです。このまま国家社会システムが存続するかどうかっていうのは本当にこの10年ぐらいの間にガラガラポンが本当に起きるかなということはこれも考えないといけなくなってますし、企業のオーナーというのは常に10年先20年先を見てるんですけど、まあ、一番こうそこに感じ始めているというところあるのかなと思います。 であればどうすればいいかというのを、まあ、一つこうご提案というか、まあ、いろいろ説明させていただく、まあ、改めて言うと人間経験に基づき直線的にしか、まあ、考えられないんですけど技術は加速していきます。20世紀型の企業の考え方、日本企業ほとんど20世紀型のまだ企業を持っています。おそらく Google、Apple 21世紀型のもうちょっとスピード感速い企業モデルを持っています。でも多分皆さんがこれから考えていかなければいけないのはさらにスピード感速いことを考えていかなければいけないし、まあ、イノベーションに関してもプロダクトイノベーション、ビジネスモデルイノベーションというレベルではない、産業構造、社会構造のトランスフォーメーションというレベルまで考えていかなければいけない、そういう本もシンギュラリティ大学は出しています。で、さらに、まあ、キャリアに関しても20世紀型のキャリア、まあ、我々の父親の世代、団塊世代のキャリアというものと、さらに、まあ、それから今だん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 フリーランスが増えてきたとか、いろいろありますけど、21世紀初頭型のキャリアというのは随分変わってきました。これさらに加速してきます。その先を見越したキャリア像というのも、まあ、皆さんの中にないといけないと思います。例えばこれテンセントって今 Facebook より時価総額が高い20兆円ぐらいトヨタの 1. 何倍みたいな話になってますけど、まあ、テンセントがですね我々の現事業が10年後にはなくなってるぞっていうことを言っているというニュースが、まあ日経新聞に出てました。日経新聞のこの寄稿をしているのは、ヤマハの西条さんというシリコンバレーに駐在されている方なんですね。で、それをこの記事の中に書いてますけれども、テンセントの幹部がこういうことを言っていると、もう背筋が寒くなったということを言っています。スピード感として日本と中国と全然違うと。まあ、一方で、まあ、日経もそういうことをガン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 書いてます。瀬戸際の技術立国だみたいなとか、まあ、タイムとかニュースウィークとかに関して言うと、もうチャイナウォンという結論付けちゃってます。これでいいのかっていう話あると思うので、まあ、我が国として日本としても、まあ、どうにかしなきゃいけない。シングラリティ大学のピーター・ディアマーティストは言ってます。ものづくりとかっていうのもだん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 これポンって消えるわけではなくて、だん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 蒸発していってるように消えていくんじゃないですか。そのインパクトは3D プリンターの破壊的脅威ですとか、まあ、モジュラー化もうソニーさんガンガンやってらっしゃいますけど、IoT によって通信モジュールとか全てがこう小さなデバイスにも乗るので、その組み合わせのものが作れるようになるとか、でそれ以上にインパクト大きいのは知的産業が AI に奪われる前にモバイルコンピューティングがもたらしたアジア、アフリカの何十億人という知的労働者層が今後10年で出てきます。皆様はそれらと彼らと戦わなければいけない。で、言語と壁とかその我々が業界として引いてきたものもテクノロジーによって崩されていきます。ですのでガチで戦わなきゃいけない、そういう時代になってきています。で、あとはビジネスに関して言うと、ビジネスの自らのビジネスを破壊していくべきじゃないか、破壊していくときには、まあ、方法論があるので、まあ、その辺を、まあ、逆に私なんかは、企業さんと一緒にこう研究していたり、まあ、コンサルティングさせていただくということを今やり始めているという状態です。企業においては複雑系の法則っていうのが、まあ、一つ言われ始めてまして、まあ、そもそもビジネスモデルというのが今は自己増殖をもたらす仕組みが必要になってきているというようなことも言われています。まあ、いろんな会社がありますけれども、意外とこうちゃんとこう何でしょう、事業をやって 3% から 10% のマージンを頑張って取るというのではなく、もう未来への期待感とか寄与というのだけでガッツンとお金がつくというのは皆さんハクトとか見てると分かりますよね。で、もう一つこれ、まあ、ちょっと他社さんのケースはソフトバンクなんかはこれ10年前に新30年ビジョンというのを彼らは作っていて、そこで言ってるのはやはり自立分散協調で、ソフトバンクっていうのは、何でしょう、一つの会社ではなく自立分散協調のこの集合体というか細胞体みたいなものであるということを定義をして、まさにそれを今やりってますよねって、それはすごくびっくりなんですけど、その中で一番大きくなってるこの集合体の一つはソフトバンク自身ではなく実はアリババなんですよね。それはびっくりだと思います。まあ、そういうことを考えると、まあ、企業の CEO とかっていうのは、まあ、トップレベルの人たち、意外とこういう情報にさらされてきたけど、日本はまだ変わってない。
そう考えると我々が変えていかなければいけないじゃないかというのが一つ私のメッセージではあります。あともう一つ、キャリアに関して言うと、この個のエンパワーメントというのは確実に起きます。ですので、これ企業内であっても企業外であっても、オブザーバーではあるのではなく、イノベーターであってください。で、どんどん自分でできることというのはテクノロジーによって増えていますので、今まで集団じゃなきゃできなかったものが、いろんな専門家の意識とかを使えるようになってきてますし、例えば企業が成長するまでの時間、メルカリも LINE も5年以内ぐらいに企業ガーンと大きくなってるじゃないですか。かつて松下幸之助も本田宗一郎も何十年人生かけてやってたんですけど、そのスピード感どんどん速くなっていってます、コストも安くなっていってます。ヤフー知恵袋で調べれば会社作り方なんていくらでも出ています。コダック死んでたと思ってたんですけど、先日ICO でいきなりこう株がガーンって上がってますよね。意外と復活劇みたいな、意外とこう小さいところがいきなりインパクトを与えるというケースもあるかもしれないと思ってますし、CES でトヨタもだいぶこう象徴的な発表をしていました。もう一つ、教育の破壊と再構築みたいなのも起きると思います。これも、今までの学校と学校システムとか教育システムとか随分変わってくるでしょうし、イノベーションを起こすとかパワープレイを仕掛けるというようなこともいろいろ考えていかなければいけないのかなと思いますけど、一つはやはりこう何でしょう、人間の体、レイカーツバルとか言ってるのは、人間の体は進化の中で20歳、30歳まで生きるように作られているんです。そこから先っていうのはこれ進化の中ではまだないんですよ。だからこ その50代過ぎてからの免疫系っていうのはあんまりちゃんとしてないし、だんだん人は弱っていくのかもしれないですけど、それこそが、テクノロジーでカバーすべきポイントであるということを、レイク・ハーツ・ワイルさんも言ってますから、例えば地方とか、例えば、老人とか弱ってる人たちこそテクノロジーを使うべきだということを言ってます。あと一つ、私も実はオブザーバーじゃなくてイノベーターであろうと思っていて、例えば太平洋をドローンで横断しようという企画を作って、これは会社も作ったんですけど、ここに AI による自律分散型空域管制とかをこの作りながら、今アメリカの方で機体を作り始めたりとかはしたりしています。もしあれインターンとかでプロジェクト加わりたいという方がいらっしゃったら、もしぜひ例えば AI による報道のこう民主化みたいなのも頑張ってやってます。そういうことがあって、今年はですね、ぜひいろんなプロジェクトをやりたいと思ってますけれども、いろいろなことに力を強いしたいなとは思ってますし、一つ最後に下村シングラリティファンドです。今突然なんですけど、でも何かやりたいという人がいたら、こう挑戦する土壌っていうのをなんかいろんな形で作っていけたらいいんじゃないかなっていうのが私のメッセージです。下村さん頑張りましょう。いや皆さんに対して応援して、はい、よろしくお願いします。はい。